どうも皆さんこんにちは。ポケマゼの1分クッキング極めよ茶の道茶ですです。5つ星のフレッシュスタイルのミュウを持っている、かつ過去に料理メモでホイップを解放している方限定にはなると思いますが、かなり高いスコアを目指せそうですので改めて紹介をします。ミュウの5つ星スキルの効果は、一番右にセットしたポケモンが消えるというものです。要するに3匹ステージになるわけですね。で、アシスト編成でこのミライドンとコライドンを両方セットしておくと、スキル発生までのコストがダウンすると。これをセットしておくことでかなり早くスキルが溜まるようになります。正直もうずっとミュウのターンっていう感じで、一番右にセットしている爆風はほぼ出番がないっていう、そんな感じですね。この後実際のプレイ動画をご覧いただきますけれども、痛恨のミスをしています。フィーバー中にスキルを発動してしまうという。にもかかわらず5000万を超えることができましたので、少しでも参考になれば幸いです。ではどうぞ。